水筒の鯉のぼり大空に、宮城、犠牲団地忍ぶ青、1、東日本大震災の津波にあった宮城県東松島市沿岸の大局地区で、犠牲になった子供たちが天国で寂しくないようにとの願いが込められた水悼の青い鯉のぼり約450匹が、浜風を受けて泳いでいる。